と言ったら焚き火。でも焚き火ってどう楽しんだらいいの？今回は焚き火の楽しみ方を3つご紹介。火起こしを楽しむ。火起こしといっても方法は一つじゃない。お気に入りの着火剤を使ったり、ファイヤースターターを使ったり、もしかしたら虫眼鏡でもできるかも。焚き火料理を楽しむ。焚き火で作るご飯はやっぱり美味しい。キャンプでしかできない火を使った料理に挑戦してみましょう。失敗もいい思い出になります。焚き火の音を楽しむ。パチパチと鳴る音を楽しむのも醍醐味の一つ。焚き火の音には癒し効果があり、リラックスできます。皆さんはどんな風に焚き火を楽しんでいますか？ぜひコメント欄で教えてください。